はい、どうもこんにちは。ガチャ専門代表の下川です。昨日ですね、とあるセラピストさんからご質問のメールをいただきました。関節が痛いっていうことですね。天の地蔵クワーツを使って、特訓されてるそうなんですけどね。第一関節が最近ここ2、3日痛いです。なんでですかっていうことですね。はい、その方はですね、一度東京講座受けていただいて、年内にね認定セラピストを目指している方なんですけども、で、その方がおっしゃるにはですね、ずっとやってたんですよ。ここ数ヶ月天の地蔵クワーツを使ってて、ここ2、3日ちょっと痛くなってきたっていうことなんですよ。で、私がお答えしたのは、まず角度曲げすぎてないですかっていうことをお聞きしたんですね。そしたら、あ、そうかもしれませんっていうことでね、ちょっと様子見てもらうことになってます。で、過去にも同じような質問は、何回かもらってるんですよ。だからこういう間違いは、今回が初めてではなくてですね、過去の受講生さんとかね、動画を見てこうやってみたもののっていう方も結構いらっしゃると思うんでね、こういう動画は過去にも何個か出してるんですけど、これは大切なんでね、今回もしっかりとね、お伝えしていきたいと思います。間違いはもうこれなんですよ。これ90度で押し込むっていうのは、これ間違いなんですよね。これ大体想像できないですか。この角度で押し込むと、そんなにこう、なんていうのかな、指の力っていうよりもこの関節に負担かかりますよね。この45度、正しいのはここ書いてますけど、この45度なんですよ。45度っていうのはこの角度ね、45度、90度がこうでしょ、45度これ、この角度をで押し込んだ時にこの角度をキープするんですよ。ということは親指の力が非常にというか、必要になってくるわけですよね。で、この筋力がない人っていうのは曲げて入れがちなんですよ。なぜかっていうと、90度だとここが支えになるから押し込みやすいんですよね。わかりますかね。これだと指の筋力が必要になってきます。これだとそこまで筋力が必要じゃないんでね、この角度に頼って入れてしまう。ただこれを続けてしまうと、ここの関節が痛くなってくるっていうことなんですね。はい、ですので間違わないでくださいね。この45度ぐらいのこの角度をキープしながら押し込むんです。背中も肩もね、首もそうです。この角度でここで押し込むっていうことなんですね。これで押し込むとね、爪も当たるし、なんかちょっと違う、当たりが違うんですよね。やっぱこの45度ぐらいで押し込むから、綺麗な、点がスコンと入っていくんですね。そしてセラピストも楽に効かせれるっていうことになるわけなんですよ。で、特訓じゃないや、親指のトレーニングね、特訓でもいいんですけど、トレーニングの仕方にも注意が必要なんです。これ間違ってね、この角度、こうか、こうした方がいいか、こうか、はい、この角度で90度で押し込むと、これもね、やり続けると関節が痛くなりそうっていうのがなんとなく想像つきますよね。これ曲げてます、90度でね、じゃなくて、なるべくもうちょっと伸ばして、まっすぐじゃなくでもいいんですけど、もうちょっと曲げた45度ぐらい、この角度でね押し込むっていう、この練習をしてください。45度をキープするっていうね、トレーニングする時もこれを間違えないようにしていただきたいと思います。で、この他にもね、何か質問等ございましたらいつでもご連絡いただければなと思います。